そやん大転倒。クリーナーを大破しました。ガムテープで補強していたので私が熱で補強しました。ここもこんな感じ。この部分も熱で溶着です。部品が脱落しているところはよそから持ってきて埋めました。これでなんとか走れます。